で、さっきのところまた戻って水が抜くようにしてあげれば、とりあえず水が流れるってわけね。めんどくさ。まさか。いや、くっそめんどくさい、それは。マジか。それはめんどくさい。確かに一直線で行けばするけど、いたたたた。
ようやくだ。で、全水路がちょうどつながるから、もうまっすぐ行けるわけだね。ほら、もう目の前通ってもね、何にもね、反応すらしないの。まあ、MP ちょい危ないから、せっかくだし桃色キング使ってあげよう。私の大いなる目的の手駒に過ぎないのです。まもなく世界は生まれ変わり、この魔界に真の王者が誕生する。ただそれだけのこと。そうだ、ベイドの土産に教えてあげましょう。ご覧なさい。彼らに見覚えがあるでしょう。この竜神殿の魔界にいるストーンマンは皆私が呪いで姿を変えたエルフだったのです。つまり今まであなたが倒してきたのは哀れなエルフたちの慣れの果て。さすがあちのボス、やることがエグい。ケドウの中のケドウです。なんてことを。さて、無駄話はこれくらいにいたしましょう。役立たずの手駒を始末しなくてはね。さあ、呪うがいい。真の王者と同じ時代に生まれ落ちた己の不幸は。よっ、厄介だな。
かろうじて。何が起こったと？今のは本気でやばかったぜ。ストーンマンたちの姿が。ありがとう。あなたのおかげで呪いが解けました。あんた誰だ？私は古代エルフ王国エルゼトの女王。古代エルフ王国エルゼト。私はエビルプリーストの呪いでこの竜神殿の魔界に姿を変えられていたのです。エビルプリーストが。あいつ何のためにそんなことを。エルフには時と位置を司る特別な魔力があります。我がエルゼト王国はその魔力を集め二つの魔石を作り出しました。位置を司るトラベライト、そして時を司るクロノライト。私のペンダントと同じ。エビルプリーストはこの力に目をつけ我が王国に邪悪な呪いをかけたのです。ある日エビルプリースト率いる軍勢がエルゼト王国に攻め入りました。二つの魔石トラベライトとクロノライトは奪われ、エルゼトはエビルプリーストの手によって深い地の底へと引きずり込まれた。消えた古代エルフ王国。おばあ様から聞いたことがあります。伝説の魔石を生み出したエルフの始祖たちがいたと。我らが恩人よ、お礼に何でも差し上げます。何をお望みですか？ランディオル大帝のもとへ行きたいと。わかりました。ならば新たなトラベライトを作って差し上げましょう。それがあればランディオル大帝がいる覇王城の魔界上級エリアに行けるでしょう。そうだ、この魔界に住み着いた魔物たちの住みかをなくしてはいけませんね。いや待ってよ、モヒカントが普通に仲間にできんの大きいな。 B ランクモンスターわざわざ作んなくていいわけだもんな。時の魔石クロノライトよ、巻き戻せ。失われし大地をありし日の姿に。
別れです。あなたたちの旅の先に幸福な結末が待っていますように。うん、ヒカンチョと動く石像ちょっと捕獲してから帰ろう。まーでい。ここまで戻すの。てかこいつも B ランクだった気がする。思い出した、2体しかいねえんだ。いやもうこいつら単体戦闘用にしてるんだよな、ミラクルソードでもう永久戦するための。ロードが長い。